歩行動画ファンの皆さん、こんにちは。愛媛県の宇和島駅にやってきました。予算線の終点ですね。今日は宇和島駅周辺を散策したいと思います。予算線なんですけど、以前は予算本線って呼ばれてたんですよね。ただ JR 四国は丸々本線って呼び方を全部丸々線に統一してしまったんですよ。だから土産本線も今は土産線だし、予算本線も、だって予算線土産線っつったら特急もたくさん走ってますし、感覚的にはもう本線なんですよ。本線なんだけれども、やっぱりね、本線っていう呼び方はあんまりその好まれないんでしょうね。なんか丸々本線って呼び方ってちょっとやぼったいというか、なんか時代遅れっていうか、なんだっていうのかな。例えば宇和島駅に、皆さんようこそ宇和島駅へ。宇和島駅は JR 四国屈指の一大幹線、予算本線の終着駅です。予算本線、本線の中の本線、予算本線乗り場こちらなんて書かれてたら、なんかまあそんなことはどうでもよくて、宇和島市を散策してるわけなんですけど、本当ヤシの木が多いですね。ヤシの木がもうなんか折れそうなんすね。なんか笑いが込み上げてくるんですけど、この背の高さに。確かにヤシの木といえば背の高さが売りではありますけど、いやそこまで天高く、なんか宇和島バスですか。いや確か高知駅前もこんな感じでしたよね。まあ、高知とか宇和島とか宮崎とか鹿児島とか、ヤシの木たくさん立ってますね。もうなんか人々の姿なんかもうヤシの木には見えないでしょうね。もう空しか見てないですから。てなわけで駅前のアーケードを歩いてきて、宇和島ササイヤロードというアーケード街が目の前に見えてきましたので、そちら行ってみましょう。あ、宇和島キサイヤロードですね。ササイヤロードではなくてキサイヤロード。キサイヤって何でしょうかね。やっぱり意味がわからないと覚えられないですから。だって意味がわからなければ、キサイヤもササイヤもクサイヤもケサイヤも同じですからね。だからやっぱり学校の勉強も同じですよ。学校の勉強で1996年に丸々戦争がありました。丸々戦争があってこっちが勝ちました、で負けた方は滅びました、ちゃんちゃんとかね。まあそんなことね、その年表を覚えても意味がわからなければ右から左へ知識抜けちゃうんですよ。だけどちゃんと意味を知れば覚えられますよね。にしても広い商店街ですね。ラジオ体操会場だって。ラジオ体操ですか。さあ宇和島市民の皆さん、ラジオとともに体操しましょう。一日の始まりはラジオ体操からっていうことなんでしょうけど、ラジオ体操がなぜうさんくさいのかって言ったら、意味がないからですよね。意味がないからうさんくさいわけですよ。まあキサイヤロードの意味がわからない人には覚えられないというのと似てますよね。しかしシャッターも多いですね。まあ地方都市はシャッター街との戦いですけどね。シャッターをいかにして開けさせるかと。シャッターを下ろしてはいけない。シャッターを下ろさせないためには
政策というか施策というか、しかし自転車がやたらとたくさん止まってますね。道の真ん中が自転車置き場になってるんですね。まあ、妙に道が広いなと思いますけど、テナント募集が多いですね、貸店舗。やっぱり旗ってのは斜めに掲げなきゃいけませんね。やっぱり旗というものはやっぱりその威勢よく掲げないとやっぱりその圧力にならないので、旗はね、斜めに掲げることによって意味を持たせるっていうかね。春来ましたね。春ですよ。3月27日。何も来た。あ、市民パソコン教室とかね、あるんですね。やっぱりパソコンも分かりづらいですけれども、パソコンをやるための動機づけがあればね、覚えられるわけですよ。春が来たの歌が流れてるかと思ったら、別の音楽になってますね。もう至る所でいろんな音楽を流しまくってるから、なんか、いろんな音楽が混ざっちゃって。やっぱり絵の具ってさ、赤と青と黄色を全部混ぜると灰色っぽくなりますけど、音楽っていうのはいろんな音混ぜるとやっぱり灰色みたいになるんですよね。音も混ぜれば全部雑音に収束しますから。にしてもなんか天井も高いなって、天井部分に芸術作品が書かれてますね。なんか赤鬼とか怖いな、なんか赤、なんか地獄みたいですよ。地獄の地獄絵図かな、袋町。あ、甲子園出場おめでとう、土井秀人くん、松山星稜高校宇和島市出身のエースだって。へえ、そうなんだ、おめでとうございます。パチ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 。ちょっとカメラを持ってるので拍手ができないので口で拍手したいと思います。パチパチパチ。まあでも商店街のところになんか自分の名前が書いてあったらなんかちょっと恥ずかしい。まあ自分だったらちょっとてへへへって感じですけどね。まあそれだけの活躍をしているということでしょうね。ただ野球で活躍するのに宇和島市出身でも愛媛県出身でも別に北海道出身でも、別にどこでもいいというか、まあ人というものは土地に縛られるものではありませんよ。まあ言葉の壁があるので日本という国には縛られるかもしれませんが、宇和島市というね肩書きよりも野球がうまいというね、まあ、そういうことの方が重要なんじゃないかなと思ってますね。再生家具の匠林。へえ、再生ですか。なるほど。使えなくなってしまった家具もこのお店の手にかかれば使えるものに大変身ということでしょうかね。やっぱり何事も諦めてはいけないわけですよ。まあ、将棋もそうですけども、助からないと思ってもまあ勝てたりしますから、さあここでアーケードが終わりなんですが、商店街はまだまだ続きそうですね。やっぱり愛媛県といえば伊予銀行が多いですね。伊予銀行のイメージカラーは緑ですか。
まあ愛媛県といえばね、やっぱりみかんですから、オレンジ色かなと思うんですけども、伊予鉄道なんて思いっきりオレンジ色ですもんね。ただでもやっぱりオレンジ色だから、オレンジだからといってオレンジ色を採用するというね、そんな短絡的発想では、お客様の信頼を得られないと。やっぱりその複雑回帰に絡み合う、まあなんというか、まあ、単純ではいけないということですね。やっぱりそのちょっと曲がっていこうかな、こっちに。これ暗号もさ、やっぱり単純だと読み解かれてしまうので、複雑にすることによって簡単には解読できない暗号にするわけですよね。まあ、そういうのと同じように銀行というものはお金を守ってるわけですから、やっぱり愛媛県はみかんの名産地だからオレンジ色みたいな、そんなね短絡的なやり方ではいけないということですね。額縁絵の具とかね、あ、額縁か、入れ替え絵セールだ、あ、絵ですか、絵ですね。しかし絵には定価がないので、安売りされてもあんまり嬉しくないかな。だってさ、今歩行動画やってますけれども、歩行動画がもしも1本1万円って言われてたら、まあ面白いか面白くないかともかくとして、まあ1万円ならまあ1万円なのかなみたいに思っちゃうじゃないですか。やっぱりね、値段ってのはね、つけたもん勝ちみたいなとこありますよ。とりあえずこれは、この歩行動画は1本1万円なんだよ、こんにゃろうって押し通してしまえば、あ、はいはい、1万円ねってなるんですよね。だから絵なんて、なんてって言っちゃ失礼ですけど、定価がないものはなおさらのこと、安売りすれば安くなっちゃうというかね。物には価値があって、価値があるから価格がつくみたいなね、感覚ありますけど、例えばこのクリニック、病院とかね、まあ、病気を治してくれることには価値があるじゃないですか。価値があるから医療費というものが存在するとっていう風に考えるのは普通なんですけども、芸術作品の場合、価格がついてるから価値があるように見えるっていう場合があるんですよね。労働会館前交差点、あ、労働会館か、宇和島自動車労働組合労働会館だって。労働する者この指止まれってことでしょうね。まあ、しかし労働っていうのも、やっぱり労働すると給料がもらえるのかもしれないけれども、給料がもらえてるからといって価値のある仕事ができてるとは限らないわけですよね。俺は毎日仕事をしてる、汗水垂らして働いてる、だから俺は偉いんだ、社会の役に立ってるわけではないんだけど、とりあえず給料もらえちゃってるっていうことあるでしょう。まあ、入社試験の面接の時に、なんかペラペラと口がうまいもんだから、私を雇っていただければ〇〇ができて、〇〇でですから、〇〇であるから私を雇わないことは、この会社にとって一生の損失なのでありますとか、なんかそんなこと言われてさ、どっち行こうかな、まっすぐか、口車に乗せられて雇ってしまったけど、全然使えなかったけど、採用して仕事をやらせてみたら全然使えないやつだったけど、クビにはできないから、しょうがないから給料を払って、まあ、家畜みたいな感じで飼ってるっていうさ、そういうことありますよね。だから、お金稼げてるからといって、価値のあることができてるわけではないというね。まあ何の話してるんだかね。宇和島城ってのがあるので、そこに向かおうかなと思うんですが、さっ
き商店街歩いてた時も感じたんですが、緩やかな坂になってるんですね。ちょっとした起伏があるんですよ。愛は聖母幼稚園ロザリオ学園だって。なんか宗教的な幼稚園でしょうか。あ、カトリック教会だ。カトリックなんだ。カトリックってなんか階級制みたいなイメージがあるんですよ。いや、知らないからそんなことは言えるのかもしれないけれども、なんかその教会があって、で教会を束ねるなんかその偉い教会みたいなのが上にあって、なんかそのでその一番てっぺんにローマ教皇様がいらっしゃるというね、そういう、え、ちょっと待って、闘牛場だって、何これ、 1.8 キロ、え、闘牛場、え、闘牛すんの、うっそー、ほんまでっかな、ちょっとわかんないですね。日本語といえどもいろんな地方の方言っていうのがありますけど、まあ、方言を使おうとするとまた一定口が回らなくなるわけですね。闘牛って牛と牛が戦うんじゃなくて牛と人が戦うんですよね。闘牛士っていうのがいて、オラオラ牛ども、牛どもかかってこいや、オラオラどうだどうだオラって感じで挑発して、でその挑発に乗った牛をやっつけるっていう、まあ、そういう残酷な遊びでしょ。まあ、バスターミナルですね。牛にとったらとんだ迷惑ですよね。なんで俺たちいつも人に挑発されて、で最後はやられちゃうっていう、なんでそんなさ、あのアホな役回りをさせられてるのか、本当理不尽さを感じちゃいますよ。そろそろ闘牛場じゃなくてさ、別なところで人に対して一気起こしたくなりますよね。俺たち別に人と戦いたいわけじゃないのにっていうね、人と戦いたいんじゃなくて仲良くしたいのに、お前らが挑発するからしょうがないから突進して最後は、串出しにされてしまうと。でもね、そんなこと言ったら、あ、そうですか、あ、牛さんたち戦いたくないよね、あ、わかりました、じゃあ戦わないってことで、じゃあお肉にしますって感じで裁かれるんでしょうけどね。まあ、この辺りはアーケード街の商店街じゃないですけど、まあなんかちょっとした雑居ビル的な建物が多いですね。明治で安田生命とか、あまり高いビルはないですよ。だいたい3階建てとか4階建て程度のビルが多いですね。てなわけで宇和島城の方へ行ってみたいと思うんですが、お城の門をくぐってコインロッカーですか。100円、まあそうですね、やっぱりお城を犯すような武器はここでコインロッカーに預けてくださいっていうことでしょう。やっぱりお城というものは神聖な場所であるから、そのお城の妨げになるようなね、まあなんていうか、もう日本刀とかね、拳銃とかね、マシンガンとかね、まあ、そういうものはやっぱりコインロッカーに預けないと後ろに登る資格はないということですよ。こういう階段がその整然としてないところがまたいいですね。こういう天然の石でこう階段になってる感じが、いかにもその手作りっていう感じがしていいかなと思います。道しるべがありまして、まあ右でも左でも行けるんですけど、まあ緩やかな坂道か急な石段かを選ぶわけですね。じゃあ急な方で行きましょうか。やっぱり歩行動画もいつも穏やかでは面白くないでしょうから、やっぱり起承転結じゃなくていきなり起結みたいなね、そういう急な展開とかそういうのはやっぱり大事ですよ。毎回毎回同じようなことを喋りながら同じようなところを歩いていたら、
ああ、また歩行動画か。まあでも、まあ目新しくないだろうな。まあ実際目新しくないんですけどね。駅から始まって商店街歩いて、ちょっとやっぱりどっかで一発ドカンと爆発的な歩行動画をそろそろ視聴者の皆さんにお見舞いしないといけないなと思うわけですよ。さあ、石垣がなんか苔の色に、なんか砂袋がたくさん置かれてますね。こういう砂袋って黒いですけども、やっぱり黒い方が重く見えるんでしょうね。やっぱり白い砂袋っていうのは軽々しくて、なんか、やっぱり黒い方が見た目的に重く見えるので、あ、砂袋くんたちよく頑張ってるなっていう感じがするかと思ったら、白い、これ白い袋なんか軽そうに見えません？ああ、なんか、みんなが黒いところで、一人だけ白くて役に立たない袋がいるよっていう風にさ、見えちゃいませんか？ねえ。だから、皆さんもね、自分の言葉に重みを持たせたかったら、黒いことを言わなきゃいけませんね。白いことを言ってしまうと、軽く聞こえちゃうんですよ。だからこれからね、黒いセリフを心がけたいなぁと思ってるわけなんですけど、さあ、白とか黒とかそんなのどうでもよくて、なんかはぁはぁっていう、ちょっとね、息がね、やっぱりその上り坂を歩いてると、さすがにそのね、その呼吸器系が、ここがてっぺんか。あ、宇和島城、広場になってるんですね。なるほどね。大きな切り株があります。樹木の残骸ですね。新たな生命が宿ってるような気もしますけども、そして宇和島城天守閣、堂々としてますね。下界の眺めもいいですね。宇和島の市街地、山に囲まれてますね。宇和島は海沿いの町というイメージがありますけれども、実際は山にも囲まれてるんですよね。まあ、まあ、起伏があるというか。そういえばさっき小さな女の子が桜の花びらをたくさん集めて、それをこう宙にこうパッてこう舞い上げて、その舞い上がって、そのひらひらとこう空中に舞ってる姿をこう自分のカメラで写真撮ったりしてましたね。それを見て、ああ、なるほど、その目の前の景色を撮る、目の前の美しい景色を撮るんじゃなくて、自分で芸術的な瞬間を作り出そうというね、そういう姿勢はすごくこう芸術的だなって思いましたね。非常にその桜の花びらとか、その、平凡なネタではあるんだけれども、やっぱり自分でその、自分の好みの風景を自分で作るっていうのかな。こうやってこう、ねえ、なんかショベルカーとかでなんかガチャガチャやって、なんかいろいろ作ろうとしてますけども、やっぱり与えられたものを映すんじゃなくて、自分で与えてやろうというね、そういう志が大事なんじゃないかと思いました。てなわけで、今日は愛媛県宇和島市を散策してまいりました。